はいどうもということで声出てへんかな今週も始まりましたバナナ TV のお時間でーす。やっと近いですね。近いですねということで申し遅れました。私番組 MC を務めさせていただきますの局長ののりと安田美香です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、この番組はサナナ TV で放送されている番組情報や現在活動中のプチスターをお招きするゲストコーナー、各地で日々行われているイベントの情報、潜入レポート、そしてかまことくまこのどこまで行くのコーナーなどなど盛りだくさんの内容でじゃんじゃんお届けするサナナ TV 総合案内番組です。近いですね。近いですね。近いですね。なんでこんな近くいるんですかそれはね、それは、それはここに椅子がおわしますけれども、今日はなんと皆さん見えてるでしょ。もう見えてますよね。違う、ここにテレポートしてきはるから、これ地球から、ね、そうなんですよ。また今日も地球からわざわざお越しいただきました、うん、はい、その方を、その方をもうドンとご登場いただきまして今紹介しないんですねCM で引っ張ろうっていうコンターですねご紹介いたしまして、はい、結構ね、はい、新しい知ってる方も多いと思うんですけど、知らない方も多いような内容です。ちょっとちらつかせるんですね。ざっくりすぎるはい、この後 CM の後にご登場いただきたいと思いますので、はい、まずは CM の方ご覧いただきましょう。はい、どうぞ。シャナナンバー、シャナナ TV 内でのプレゼント企画や1日番組パーソナリティになれちゃう抽選券をゲット。シャナナ TV を楽しんでいただくためにこちらご登録いただきたいと思います。はい、シャナナンバー、はい、こちらの方がシャナナ TV 内、あなたもワンデーパーソナリティになって非日常を味わってみませんか。ご登録はこちらから。ご登録者全員にシャナナステッカーをプレゼント。はい、おかえりなさい。ということで本日はeeスポーツプロゲーマーの元気森田さんにお越しいただきました。お願いします。元気森田です。お願いしますね、はい、地球からわざわざすいません。いやテレポートしちゃいました、ね、テレポートでどうでした。しびりませんでした。そうですね、初体験でしたね。初体験でしたが、はい、すいませんね、小芝居つきあしました皆さんね、地球からお越しの方 ね、肌さらしてきた、ね、そうなんですよ。あの多分ね、あの放射線でね、えらいことになると思うんで、ね、今ね、これ赤いのは、はい、赤いのは炎症ではない、炎症ではない、ではない地球帰ったらよく消毒しといてください、はいはい、ちょっと白くなっちゃうかもそうです、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、なんと、うん、元気森田さん、うん、元気森田さんはなんと、うん、なんと e スポーツって皆さんご存知でしょうか。いや、誰も返事してくれない。いやでもね、e スポーツって本当にあの名前を聞いた方は結構いらっしゃると思うんですよ。そうですね、僕も名前は知ってました、うん、e スポーツっていう、ね、e スポーツなんでしょ。うん、e スポーツね、うん、そう、よく e スポーツ、e スポーツ、ああ関西でさ、すぐ e スポーツ、あの、ね、関西で、ね、言わはりますよ、ね、すいませんね、ベタでなんかあれですね、ちょっと突っかかってきますね今日のゲストでもその、はい、e スポーツの、元気さんはプロでいらっしゃるということで、ね、はいはい、そうなんですよね、うん、はわかるんですけど、はい、でもそもそも e スポーツって、はい、そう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 、はい、まずそこがお聞きしたいなと思っていて、はいはい、あの e スポーツっていうのは一応エレクトロニックスポーツっていうものでエレクトロニックスポーツ、はい、今までゲームをこう競技性を持ってやるのはなかったんですけど、うん、今賞金とか出て、うん、こう競技性を持ってやるものなので、うん、こうスポーツと一緒じゃないかっていうことで、うん、e スポーツと呼ばれるようになりましたね。あ、なるほど、はい、まあ、でも言うたらゲームっていうことなんですね。そうですね、ゲームで競技に、はい、競技とするということなんですかね、はい、そうなんです。なんか大会みたいなのがそれはあるっていうことなんですか。そうなんですよ、あの日本でも海外でも今多く大会がこう開かれることになりまして。ああ、なるほどですね、はい、その中でも、現実はプロ。そうなんです。プロっていうのもどういう括りで、はいはいはい、あの JSU という日本 e スポーツ連合というものがありまして、そこが認定していただいているこうプロゲーマープロライセンス保持者という形で、僕はウィーニングイレブンというサッカーゲームのものになるんですけど、あ、はい、ウィーニングイレブンって有名なゲームですよね。そうなんです、サッカーゲームの、はい、ね、そのサッカーゲームっていうのもね、もともと何をしてらっしゃったと、はい、僕はずっとあのサッカーのインストラクター、まあ、元々サッカーの選手を目指して、うん、はい、サッカーのコーチもしてたっていう形で、はい、ね、それは
本当のサッカーじゃなくて、はいはい、指でやっちゃうサッカー。そうなんですよ、はい、サッカーの勉強しようと思ってウィーニングイレブン使ってて、うん、っていう形なんですね。イメトレとか、はい、そうですね、まさしく、はい、なるほど、はい、そういう発信もしていきたいんですよね。あ、イメトレにも使えるよという、はいはい、あとなんかドライブシミュレーターとかもあると思うんですけど、うん、はい、あ、そうか、レーサーの人が実地練習の代わりに、はい、うん、一緒かなと思ってますね、うん、こういう風なコースでいったらこうなるとか、はい、うん、そうですね、うん、はい、もちろんね、スポーツやったら身体能力とかも関わりますけど、はい、でもどう判断してどう動くが結構言ったらすごい重要ですもんね、はい、そうなんですよね。なのでそれ あのスピードを上げるためにも、うん、こう頭で理解するってのも大事かなという。あ、なるほどですね、はい、スポーツってね、やっぱり頭すごい使いますもんね、はい、そうなんですよね、特に e スポーツは頭と勉強をよく使うという、うん、あ、はい、なるほどですね。だからね、あの元気さんのねお名刺紹介したんですけど、それが面白くて、はい、あのゲームのね、うん、あのなんて言うんですか、はいはい、あの操作するやつ、はい、コントローラーを持ってあの実際にサッカーボールで本当にリフティングしてるね、はいはい、これお出ししてもいいんですかね。全然、全然、あ、 こんな、ね、こちら、はい、名刺なんですけ ど、ね、ちょっとプライバシーをちょっと隠してますけど、はい、ね、一応、はい、自分で自分を操作してる感じ、ね、そうですね、それ面白いですね、それ面白いです、自分でね俺の足を受けそう面白いですね。これからちょっとどこ行ってもね、これ持っといたら、ね、そうですね、実際サッカーするときも ね、持って俺動かしてるんですよ、はい、ありがとうございます、はい、新しくぜひ、はい、ありがとうございます、ね、なるほどね、うん、で、それプロって、うん、あのあれなんですか、そのプロテストみたいなのがあるんですか、はい、そうなんですよ、あのその時はプロライセンス箱大会っていう大会が当たりまして、それで日本2位以内に入ればいただけるという形だったんですけど、うん、その時になんとか日本2位になりまして、日本で2位ですよ、はい、めっちゃめっちゃうまいってことですよね。そう、多分僕とか一緒にウィーニングイレブンやったらコテンパンにされるんですよね、きっとね。そうです ね多分あのこっち側のコート入れさせないで、半分だけね、半分だけ、うわ、すごい、なんかそういうヘタッピードやってほしい、そうそう、もうほんま多分ねゲームがめちゃめちゃ下手くそなんで、また遊びます、はい、お手合わせをちょっと、はいはい、お手合わせにもならないと赤子の手をひねるみたいな、そのプロの、はい、あの資格を、うん、ま、出されてるというかライセンスが、はい、さっきおっしゃった JESU っていうのが、はい、兵庫県 e スポーツ連合の事務局長でもいらっしゃると。 それが、うん、兵庫県は支部って形で、うん、本部は東京にあるんですけど、うん、はい、JESU っていうものが、はいはい、e スポーツ連合、連合それの、はい、兵庫の、はい、支部の方の、うん、支部の事務局長みたいな、うん、はい、させてもらってます。そこがプロのライセンスとしてね、ね、そうなんですよね。それでも、まだ138名とか、はい、そのプロとして認められてるからね、はい、まあ、これからねどんどん人口も ね増えていって、うん、多分増えていくかなとも思うんですけど、他にも大阪 e スポーツ協会代表理事をされてらっしゃる、はいはい、そうなんです、ということですね、はい、これ大阪が先ほどお伺いしたんですけど、はいはい、どうも弱いと、はいはい、そうですね、 e スポーツがまだまだ、はい、やはり東京とかの方がやっぱ早かった、うん、あとは地方の方とかも今日盛り上がってるのにちょっと大阪、うん、関西がちょっと遅れてたので、うん、はい、でも僕も動きたいなというから、はい、なるほどね、なんでなんですかね、ね、ちょ大阪人ね、なんかちょっと情報すれてますからね、首都でもないのに都会は思ってますからね、大阪ね、僕も含めて、ね、素直に受け入れない、ね、もう素直にね、新しいもん来たら来たーって言って乗っかったよろしいんや乗っかっとったらね、面白い思ったら面白い言うたれ、ね、言うたよろしいな、素直に ね、うん、ね、でもそのプロになるまでに、うん、あれでしょ、もう1日どれぐらい練習とかされてたんですか、はいはい、いやその時はもう1日12時間ほど、12時間、はい、1日12時間ですか、はい、半日もずっと引きこもりですよ、そんな、ほんまにそう言われても仕方ないと思うんですけど、まさしくでもそれぐらい練習が必要だったんです、ね、はぁ、はい、実際やっぱ僕もプロになる前ってただの、うん、まさしく引きこもりって言われてもおかしくないあーやっぱり、
で、はい、でもやっぱプロになってからやっぱ周りの反応変わりましたし、うんうん、手のひら返したように変わるの。そうですね、めっちゃわかります。あ、ね、大阪人ってねそういうとこあるんですよ。特に大人ってね、大人ってね、もうこんなんでしょ。もうそれまであんたはもうもう家でもうなんかゲームみたいなガチャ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 いつまでもやっ てプロになった、うん、何々ちゃんみたいな親戚でこう自慢されたりプロなのよ、ね、うちの子は努力したからみたいな、はい、まさしくですね。ねえ、はい、でも今後そういう、うん、まあ、そう家でちょっと引きこもりの子とかも、うん、こうプロ目指すとか、うん、スポーツに携わることでちょっと表にね、うん、出てくれたりとかしたり、うん、それでもいいですよね、はい、そうですよね。なんか普通に外出るだけがね、はい、偉いわけじゃないですよね、はい、その引きこもってるように見えようが、はい、そこで技術磨いて、でその e スポーツでね、はい、例えばプロになるとかなんかすごいですよね、はい、そうですね、またこうなりますからね、こうなる、なになにちゃんでもね、本当にあの言っても大会とかはやっぱり行かないといけないんでしょ。そうなんです。だったら、はい、あの外に出るきっかけにもなるんですよね。あ、確かにそうです、ね、いいこと言いましたね今ね、はい、きっかけになる、ね、はい、うん、いいきっかけですよ、はい、それに伴ってね、また会場でコミュニケーションとか、うん、あ、はい、なるほどね。あとはね、例えばあまり、うん、あのなんていうんですか、うん、移動が得意じゃない方とかも練習家でできるからね、うん、ああそうですよ ね。例えばお年寄りとかでも言ったらできるし、例えばね、はい、あの足腰が弱い方とか、うん、ちょっとね、障害抱えていらっしゃる方とか、そうですね、うん、そういう人はそのスポーツと違って、うん、体は使わないので、うん、ですよね、はい、うん、手先の技術とか、うん、そういった方法になるので、どういう方でもこうチャレンジできるんじゃないか。そうか、スポーツできなかった人にとっても、うん、まさしくですね、スポーツじゃないですか、はい、これ、はい、そうなんですよ。えいいスポーツなんですよ。いいスポーツ、いいスポーツ、もてはやせ、さすが、やっぱり NSC であっただけあって、さすが、ありがとうございます。ほんまいいスポーツですよね。そうですね、で実際そういうこともあるんですか、はい、よく。そうですね、障害のある方とか、はいはいはい、その例えばお子さんとかもそうですよね、はい、大人に混じって普通はできないけど、はいはい、そうなんです。実際イベント会場とかでも、ええ、大人と子供が試合、親子で試合して子供が勝ってやったみたいなシーン見ると、ええ、まあ、これやっぱスポーツでありえないじゃないですか。サッカーとかやったらさすがにね、絶対お父さん勝っちゃう、力っていうのがありますからね、はい、そうですね、うん、でそういった点ではやっぱ新しいと言いますか、うん、スポーツなっていうのはすごい思うんですよ、ね、でもそういうのが各家庭とかでもね、はい、子供と大人が一緒に練習してたりとかしたら、もうさすがに引きこもりとも言われなくなるでしょう。そうですよね、そうですね、しそれで結果出したらやっぱり手を開かれしてくれる。そうそうそう、なになにちゃん今度優勝できるの誰ちょいちょい出てくるお母さん、ちょいちょい出てくる、ね、調子はどう食品取れそうねえ、ね、でも本当誰でもできるね、そうですね、でこれからもっと、はい、もっともっとなんか広がっていくって、はい、さっきね、お話をお伺いしたんですけど、はい、そうなんですよ、うん、今は基本ゲーム業界の方が、うん、ゲームをこうやって運営されてるんですけど、うん、今後 Google とか、うん、ちょっと大手企業も参入していって、はいはい、本体が必要なく、うん、もうテレビモニターとコントローラーさえあればできるような時代とかがやってくるという、あ、テレビに要はその、はい、なんていうんですかね、Android とかが内蔵今されてるじゃないですか、そうですね、そこに読み込んでゲームができるっていうことですか、はい、そういうことですね。じゃあハードウェアいらない、そうなんです、PSP 買うんでも、はい、よくなる。PSP 変わんでも。PSP ややこしい。PSP ってありました。伏せてんのか出してんのか。わからない。ね、もうだから誰でもできるし、はい、でもうそれもいらなくなったら、はい、さらに誰でもできるようになりますね。そうですね。なんで、うん、100万人が同時で対戦できるとか。え、通信で、そうですね、リアルなスポーツではありえないですよね、はい、そうですよ ね、みんなだから 各地にいながらオリンピックできちゃったりとか、うん、はい、本当ですよね、まさしく、オリンピックの種目になるかもと前から言われてまして、うん、e スポーツ自体も、うん、そういうバーチャルでできる、ね、バーチャルでオリンピックでいろんなゲームが種目になってても、あ、そうか、ね、それこそパラリンピックとオリンピックがもう言ったら一つになってできる可能性すわけですね、うん、そうですよね、はい、そのパラリンピックも、はい、まあ、言うたらまだフィジカル、はい、うん、そうですもんね、ですもんね、はい、でさらにもう本当に動けなくても、はい、ゲームができる、はい、ゲームで
オリンピックに参加できて、うん、はい、なんなら金メダル取れるかもしれないっていう世界でしょ。うん、そうなんですよ。はあ、すごいですね。はい、へー、壮大。で、今でもあれですよね、はい、e スポーツってもう海外とかではもうとんでもない賞金が出て、はいはい、そうなんです。はい、ね、もう当たり前のように1000万以上出て、でわお、ちなみに一番大きい大会で110億っていうのを、何々ちゃん今回賞金取れるの110億、すごい、で今の状態でそれやのに、はい、それに Google とか Facebook とかが入ってくるの、はいはいはい、そうなんですよ。どんなことになるんですか。ビッグビジネスですよ。すごい、ゲーム練習、手のひら返すところの騒ぎじゃないですよ。あの子なんかうちに引きこもってて、なんかあの子気持ち悪いわ言われた子が気がついたらなんか塩みたいなの立ってるんでしょ。ねえ、まさしくですよね。すごいですね。うわすごい。わでも、うん、あれですよね、それ今のところは海外でそういう大きい賞金が出てるけど、うん、はいはい、国内では、はい、国内では、うん、あの法律関連がありまして、知ってる、景品表示法でしたっけ。まさしくですね。ですよね、はい、で、あの賞金が最大10万ぐらい、10万円までしか国内ですよ。10万円そうそう、10万円ってあんまりおかん、おかん、おかんどう、いや、おかん別に、あ、試合行ってくんの、うん、まあ、行ってきた。まあ別にあかんわけじゃない。あかん、シビア。シビア。でも10万円とかぐらいやったら、ね、ちょっと遠征したりぐらいしてやったる、はいはい、やっちゃうと、はい、そんなプラスにはならないですよね。そうですね。ね、なんかトントンか。トントンとかぐらいですよね。移動して、はい、参加して、はい、下手したらね、下手したら赤出ますよね。そうですね。ね、お土産とか買うたら。買うたらね。なので結構やっぱ海外に大会出に行ったりする選手がまだまだ多い。ああ、2桁3桁変わってくるわけですね。そうですね、まさしく。本当に。こんなんね、さっきもおっしゃってましたけど、アニメとかね、ゲームとかって日本のね、うん、もう、はい、なんていうんですか、そうです、そうです、うん、お家芸ですよね、うん、なのに海外に行かないと勝負できないっていうかね、はい、これ入ってこないって、おかしい、おかしい、はい、一番言ったらね、日本ってそういう開発力とかが、はい、なんで今このテーマ、お金の話ばっかりしてるから、勝手に反応しちゃってごめんなさい、ちょっと汚染されてきてる。やらしい、そんな日本でね、そんな法律があるとか、はい、でそんなね、はい、日本で盛り上がらないって、立候補しないんですか？立候補ですか？出馬しないんですか？出馬、そっち、はい、法律変えた方がいいっすね。そうですね、変えていきたい、ね、アホみたいなカジノとか言うてんと、はい、アホみたいなのがありませんけど、でも確かにね、カジノとかでも海外で人気のもの持ってきてるでしょ、うん、日本で人気のものを広めないでね、うん、なんで海外から取り入れるんですか、それしかできないんですよ、日本で。海外で OK って言ったら初めて入ってくるからね、あ、うん、ちょっともうステイコームしましょうか。いや本当ですね、とか来てもらって元気、元気のりたよろしくお願いいたします。日本を元気にしますあ、決まった、決まった。でもそうやって本当になんか e スポーツが日本でもっともっと盛り上がってたら、はい、多分全然違う感じになってると思う、景気ももっといいやろうし、はい、いや本当そうだと思います、うん、はい、でメーカーさんが、はい、まあ、基本ね賞金そうやって出さあると思うんですけど、はい、メーカーさんも言ったら出したいじゃないですか、そうですね、そうやって賞金出すことでそのゲームがめちゃめちゃ売れるわけですから、はい、そらイベントやって人集まってすごい減少化したら、はい、これは本当やりたいけど10万円までしか出したらあかんとかやったらちょっとね、はいはい、それちょっとなんとか変えたいところですよね。そうですね。でこうプロ選手だったらとか、うん、ちょっとそういう風に徐々には変えていく動きになってると思うんですけど、うん、やっぱみんなの声でこうやっぱ変えていけたらなっていう。うん、あ、そうですよね。はい、だってあれですよね、今こうやって広めるためにいろんな活動されてらっしゃるんですけど、はいはい、その一つとして、はい、と、あの銭湯とか、はい、銭湯じゃない、はい、いや温泉、温泉銭湯は、はい、銭湯はなんかあれですよ、なんかこの間捕まりましたよね。温泉、温泉、温泉って何されてらっしゃるんですか？温泉地を、うん、あの復興というか、うん、こう
またあの若者のどんどんあの普及をしていきたいということで、うん、どうしてもやっぱ温泉地って若者離れとかもやっぱあるみたいで、やっぱ働く人もちょっとやっぱ若者離れもあるということで、うん、やっぱ e スポーツといえば若者がどちらかというと多いの で、うんでね、温泉地で e スポーツを取り入れることで、うん、そういう従業員の方増やしたりとか、お客様も雇用、そうですね、うん、イベントやったりとか、はい、そういう施設を作ったりってことですか、はい、そうですね、あの湯桶杯という名前で、うん、はい、e スポーツのイベントを開催しまして、ええ、優勝者には金の桶を、湯桶ってお湯の桶、ね、お湯の桶ですね、金の桶が、はい、優勝者になると、はいはい、で、1年間温泉無料とか、はい、めっちゃいいじゃないですか、そうなんです、あれですよね、はい、それさっきおっしゃってましたけど、はい、すごい疲れるんでしょ、はい、スポーツしてると、そうなんですね、あ、そっか、眼精疲労とかが、はい、そうですね、だから、うん、そこでイベント出て、はい、お風呂使って、うん、はい、バッチリのタイアップですやん、そうだと思うんですよね、はい、あ、すごい、はい、なるほど、はい、それを、はい、今どちらで、はい、有馬温泉で、有馬温泉ですね、進めてはるんですね、そうなんです、でこれを日本全国に、あ、うん、いいですね、動きがありまして、この北海道の方にも来るんですけど、そうなんですね、はい、やっぱなんか日本独自の e スポーツになるんじゃないかと、うんうんうん、やっぱ温泉といえばなんか日本ってイメージあるじゃないですか、はい、そうか、海外ではない文化ですよね、はい、そうですよね、あ、これ結構インバウンドじゃないですか、はいはい、まさしくですよ ね、今はどんどんなんか賞金欲しくて海外に行ってるけど、はい、逆に海外の方がその温泉とゲームを一緒に、はい、ね、しにね、はい、あー、なるほど、すごいすごい、でそれに合わせて法律も、はい、変わる、そう変わると、あ、で、あのよくよくは優勝商品は桶の中に現金が入ってるって、うん、小判が、小判が、小判が、ね、ちょっといただきます、ね、今だって10万までしかそうですなるほどですね、って考えたらこうどんどん産業としてね、はいはい、大きくなっていきそうな、そうなんですよ、まさしく、なんで e スポーツいろいろできることが多いと、ですよね、はい、まだまだ要は参入の余地がある、ね、はい、今ってまだそんなにあれなんですか、はい、その資本が参入してきてるということでもないですか、まだまだですね、なので選手とかもやっぱ、うん、スポンサーに頼ったりとか、うん、まあ、チームもなんですけどね、うん、はい、まだそんなレベルなので、はい、っていうことはチャンスではあるってことですよね、はい、まさしくです、新しい形を作っていくのにはね、はい、あ、そうですね、今作っている段階で、なるほど、なるほど、ひょっとしたら法改正しなくても、はい、なんかそういう仕組みでね、はい、なんかものすごい産業になる可能性はすごいありますよね、はい、そうですね、うん、まさしく今見ていただいている方がもしかしたらプロ選手になったりとか、うん、そうか、うん、見てる人に僕コテンパンにやられるとか、ね、本当ですよね、ちょっとあるかもしれない、お手柔らかにでもやっぱりね、はい、もね、うん、ちょっとみんなの声でね、ちょっと変えてもらいたいんだから ね、 ね、もったいないです、はい、せっかく日本が盛り上がれるチャンスやのにね、元気、元気、マリタよろしくお願いいたします、元気にしますワンセットで回りますので、ね、お願いします、桶持って、桶持って、桶持って、金の桶持ってね、桶後ろから走ってついてくる、桶なになにちゃーんね、ね、ね、本当にね、でもこういうね、はい、ご活動されてるのにも、はい、ね、あの、うん、やっぱりいるものもいりますので、はい、ね、そういうお話はチームの後 で、チームの後でさせていただきたいと思います、うん、一旦こちらの方をご覧いただきたいと思います、どうぞ。シャナナ TV スタッフ大募集、あなたもシャナナ TV の楽しいメンバーと一緒に番組作りに参加しませんか？楽しくてしかもためになるシャナナ TV の収録現場を一緒に盛り上げてくれる元気いっぱいのあなた、今すぐご応募ください。5秒前4 3 2、ご応募はシャナナ TV ホームページ、メール、シャナナ TV Facebook ページから。はい、おかえりなさいということで、はい、ね、今日は元気森田さんに来ていただいてますけども、はい、ね、ね、ここからプロゲーマー、ね、プロゲーマーをね、はい、ここからちょっと、はい、あの元気さんの方から告知をちょっと、はい、していただきたいと思うんですけれども、はいはい、やっぱあの e スポーツ活動においてはですね、はい、やっぱ結構資金がいりまして、まあ、活動資金を、そうですね求めておりますんで、はい、元気森田の応援したいと、はい、活動を応援したいという方がいましたら、はい、ちょっとスポンサーの方とか、はいはい、ついていただけたらなと思いますんで、でもこれ、お願いします。いいですよね、はい、もし、はい、今のうちに参入しておいて、もう元気さんがもうお金なんかもういりませんってぐらいすげえ儲かる人になってたら、はい、今からスポンサーになってる人、はいはい、ひょっとしたらめっちゃ美味しくないですか。そうですね、
僕はもうトップランナーで走り続けますんで。ですよね。まだだって今日本に138人しかいないプロのお一人の方のスポンサーになっておくっていうのは将来的にめっちゃいい投資のような 気がしますね。今、ありがとうございます。うち投資チャンス、うち入ります。ぜひぜひ。もうこう、ポケにこうマネージューがポケにこうね、入ってる小判ちょ1枚だけじゃちょっとみたいな。こういうの将来的にどうですか、ね、でも本当にね、もう今までね、お話ししてくださいましたけど、この先にね、もう壮大な、はい、ね、未来があるんで、本当にね、それこまで行くまでにはね、はい、やっぱり活動資金は必要なので、はい、あのスポンサーになってくださった方は絶対元気にしてくださる方お願いします。おっしゃる通り、まさしく元気にします。日本もスポンサーも元気ですね。いや、ますますちょっとこれから楽しみな産業ですよね。はい、本当に伸びしかないと伸びしかないですよね。ちょっと余談ですけど、うん、あの言ったら文学とかね、うんうん、漫画とかね、うん、スポーツとかも、うん、一番最初にこれがプロっていう風に格付けが始まった頃ってまだまだ世の中から否定されてたんですよね。文学だって言ったら、はい、そんな文学なんかにうつつ抜かしてるやつらはみたいなこと昔は言われてたし、はい、漫画なんかね、うん、もっとですし、はい、でね、スポーツ選手だってスポーツだってこれゲームですから、そうですね、体を使ったゲームですから、はいはい、でも、ね、このゲームをする人が年俸何億とか取ったりするわけでしょ、はいはい、そうですね、で今度はこのゲームが、はい、今世の中の目から見るとなんかオタクっぽいとか言われてるかもしれないけど、はい、絶対これ来るってもう約束されてる世界ですよね。はい、確かにですね。それこそやっぱ将棋とかも同じだと思うんですよ、そうか、はい、そうか、もう今認められてるから、ね、そうですよね、ね、はい、ここ1年2年はね、はい、まだまだ違うかもしれないけど、はい、10年後とか、うん、そこ30年後とか言ったら、はい、重鎮ですよ多分。でもさっきねおっしゃってたみたいにね、はい、あの将棋でも卓球でもそうじゃないですか、うん、なんかねいろいろ暗いイメージがあったりとかしたけど、うん、はい、あのそれを有名に広める人たちが出てきたじゃないですか、はいはい、まさにね、はい、そのね、その先頭を走っていただいてね、はいはい、うーん、ね、いや本当に、はい、で多分、うん、やりたい人たちはいっぱいいると思うんですけど、うん、周囲が変わらないとね、うん、なかなかね、まさしくそれ、はい、でお母さんが、うん、あんたにもっとゲームしなさいというような時代が来れば元気ちゃん、今日ゲームはちゃんとやってる？練習してるのねみたいな。おかん、おかんだいぶ変わったな。だいぶ変わった。もう顔変えた。顔変えた。変えた。でも本当にね、行かないとね。そのためにはね、こうやってね、やっぱり情報をもっともっといろんな人に知ってもらってね、はい、うん、そういうご活動をこれからも、はい、ね、うん、していただいて、ちょいちょいここにもね、また来てお話ししていただいて、はい、よろしいですか。ぜひぜひ。ありがとうございます。セミレギュラーぐらいで来てください、はい、そうですか、嬉しいです。あとはあの YouTube の方でもね、はい、いろいろされてらっしゃるので、はいはい、何で検索したらいいですか。はい、あの元気 TV という名前で検索していただいたりとか、うん、あとは元気森田と、うん、これちょっとね、背中にも元気森田と、はい、あ、はい、あ、ほんまや、ほんまや、はい、あの元気森田でいろいろ検索していただけたら、はい、はい、じゃあ文字出しておきますね。ありがとうございます、はい、ね、そしたらいろんなね、はい、あのバージョンで、はい、あの発信されてらっしゃるので、はい、ぜひ検索してご覧になっていただきたいと思います。はい、今日は元気森田さんにお越しいただきました。ありがとうございました。ということで今週もバナナ TV